勝利の玄米茶、共に傾けよう。たか、まあいいさ、玉のうさばらして。政宗様、戯れはご自重なされよ。紳士が紳士が紳士が我が輩が、それぞれ訳は違うが、やる気十分だ。希望のおかげで二の腕がほっそり。馬に乗れ、伊達軍に対抗するのだ。きっと小十郎様、すいません。政宗様、奴の動きを見ておかれよ。どこまでも食らいついてみせな。いい暇つぶしにはなりそうだが。政宗様、どんな相手にも油断はなりませぬ。我が輩、お馬とは仲が良いのだよ。このひげ、たてがみのように凛々しいだろう。たまには本気を出すのも悪くはねえ。お、今日もヒゲを中心に紳士ですね。返すまでだ。忘れるんじゃねえとあれだけ言っただろう。あ、失礼。
一時はこの右目えぐり取ってやろうとも考えたが、これは俺の目ではねえ。ならばこの小十郎、あの日の誓いをてめえの右目に刻み込むのみ。まあまあの走りじゃねえか。ステキシシ到着。マサムネ様、本陣にて朗報をお待ちあれ。我が輩と勝負したこと親族に自慢したまえ。貴公が食料品に詳しいことは知っているよ。来たまえ片栗粉十郎くん。握手くらいならしてあげるよ。知恵がある。天は二物をなんとやら。見えるか、この背にそびえる無数の刃。玄米茶不足。俺への貢ぎ物と認めてやるぞ。存分に切れ。背中の傷も今は悔やみはしねえ。我が輩のいい人ぶりに勝る宝を。いい、小次郎走ってみせろよ。ほっ、いただくよ。そうとは、あんたも目が効いてるな。この心臓を狙うんなら今のうちだ。出なけりゃ薬科の別荘は OK。 いい判断だ。小十郎がいればあんなに勝ち目はない。さあ、灰に帰りたい奴から向かってきな。受け取りたまえ、マサムネ君。決闘の小手を投げてやったよ。水と勝負は濃い方がいいだろ。レッツダンス。失
ぱ巻いて逃げるなら今のうちだぜ。本陣を制圧したまえ。我が輩が喜ぶよ。見印ちょうだい。捕まず化けて出んなよ。我が輩のお出ましだよ。胴上げでも何でもしてくれたまえ。振り払ってやるぜ、肩にしがみついた悪魔を。わざわざ竜の餌食になりに来たってのか。暇だね、あんたも。賢い狐だよ。心配すんな、俺の時間はあんたが貸し切りだ。小十郎、俺は誇れるか。ガンつけられて黙っちゃられねえ。油断大敵。我が輩眩しすぎるね。